今ねどこにいるかっていうと、ウズベキスタンの首都のタシケントにいます。タシケントということで、今いるところはこのイスラムですね。ウズベキスタンイスラム教の国ですけど、そこのイスラムの人々の墓地の中に、日本人墓地があります。こちらの日本人墓地ですね、数多くの方が亡くなられた、いわゆるシベリア抑留、有名ですよね。シベリアだけではなくて、ソ連各地に抑留されました。このソ連だった国、ウズベキスタン、隣のカザフスタン、カザフスタンの方の、ね、アルマティの方の日本人墓地も訪問させていただいたんですけど、今回タシケントということで来ています。でここの墓地に関してはね、亡くなられた方79名の方の、名前が刻まれていてということで、まあ、実際にもっと多く亡くなられているんじゃないかなって感じがするんですけど、そこのところでということで、ぜひ皆さんに来ていただきたいところですね。慰霊をしていただきたいと思います。祖国に帰りたくても帰れなかった、方々ということで、非常に過酷な労働条件で、冬は寒いですからね。その中でなかなかまともな食料も与えられずにこの地で亡くなった日本人ということで、非常にね、悲しいものです。ということでちょっと慰霊をさせていただきます。でこちらのプレートを見ていただくと、永遠の平和という子、不正の誓いの日ということで、1990年5月の23日、非建立実行委員会ということで、日ソ親善協会福島県支部ということで、ちょうどこれ、ソ連が解体する前の年ですね、なってます。なんでここのところに千羽鶴であるあり、そして日の丸、ウズベキスタン国旗ですね。あとは証拠もされていて、お花も添えられてます。結構新しいのかな、これだからで結構来てるんだなって感じがします。日本人もね、ちょっとお線香忘れちゃったんで、ぜひ皆さんね、線香持ってきていただきたいと思います。で、自分の母校の、専修大学ということで、佐竹ゼミ一同ということで、平成14年って言ったら自分がまだ在学中ですね。経営学部の先生ではないですね。他の学部の先生かなって感じします。経済とか商学部とか文学部とか法学部とかね。で空港近いんで、空港から飛行機が離発着する姿をここから見ることができます。でこう見ていくと、日にですね、名前が、記されています。あと出身地ですね。この方は山形県の加藤様です。で、じゃあちょっと削れちゃったら、鹿児島の方、新潟の片桐さん、長崎の、ちょっとこれも削れちゃってるけどですね、兵庫県の川原さんですね。まあこんな感じ、一人一人ということで、全部で79かなあります。はい。でこちらは、永遠の平和と友好の誓いの日ということで、第二次世界大戦終結50周年を記念して、ウズベキスタン共和国内日本人墓地の鎮魂の日を日本とウズベキスタンの協力により建立するということで、1995年10月の1日日本ウズベキスタン友好議員連盟、福島県ウズベキスタン交流文化経済交流協会、ウズベキスタン国際文化教育、交流国民協会です。でこちらに、こちらの言葉で書かれています。あとは鎮魂、好感度、埋葬者、240名とかね、河岸、書かれています。で、こちらが、各地ですね。ウズベキスタン、このタシケントだけではないです。各地に、ウズベキスタン内でも各地に、抑留されて、収容所があったわけですけど、
そこのところで例えば高感度、カガン、シュワマ、ベガワート、ボスタンディグスキーということで、このウズベキスタン内でも数多くのところに日本人が抑留されて施設、収容施設があって、そこで強制労働が行われていたということで、墓地まで、各地にあるということで埋葬しているということで、実際名前とかね、それは分からない、まあ、厚労省なんかも力を入れてるんだけど、方々もいて、いまだにその行方不明の、ね、方もいらっしゃるということで、実際亡くなっている人の数はかなりの数じゃないかなと感じがします。ということで、祖国に帰りたくても帰れなかったね、英霊ということで、まあ、非常に悲しい歴史であり、多くの方々にやっぱりここにね、タシケント来たのであれば、慰霊でね、来ていただきたいなっていうのはね、思うところでございます。で、この高感度ってところで墓地で240名がかなり多いですね。あとは、カガン、これ2つ墓地があるみたいなんですけど、合計で160名の方です。で、そちらがチュアマ、墓地に32名ですね。で、ベガワート、146名で、ボスタンディグスキーということで、13名、あとフェルガラですね、2名アングレン133名、結構多いです。タシケントに関してはここのところが79名で、もう一つあるのがタシケント地区の墓地があって8名ということで、ここのヤッカサライの墓地が79名で、タシケント地区の墓地というか、もう一つの墓地のところに、いる感じですね、なってます。で、ちなみに、こちらイスラムの人、ウズベキスタン人の墓地があって、その中にある感じです。で、結構先ほどそのウズベキスタン人の方が隣の墓地来てましたけど、まあ、しっかりと清掃してお花をね、備えてるということを考えたら、まあ、素晴らしいなと思いました。土葬かな、こちらはね、土葬かなって感じがします。イスラムで、ということで、日本人墓地ですね、世界各地、今まで、まあ、96カ国ですね、中央アジア初めて来て、ウズベキスタンで94、カザフスタンで95、キルギスで96カ国、カザフスタンのアルマトイでも日本人墓地を訪問させていただいたんですけど、今後もこの日本人墓地入れですね、さっきの大東亜戦争の激戦地になった場所も、これから、まあ、いろいろとね、訪問していきます。今までの数を訪問してきたんですけどね、とにかく私は思うのは、世界各地を回って、世界の半分近い国を回ってですね、異国の地にも住んで、祖国に帰りたくても帰れなかった方々、エリの方々が来てね、そしてこのそれらの方々の犠牲があって、この今の日本はあると思っています。私自身は、まあ、日本国内においては靖国神社、かなり参拝させていただいてますし、日本全国各地の五国神社も参拝しています。そして世界各地、こういった日本人墓地があります。戦争に関わらない、ところであっても、ね、数多く行ってますけど、今後もこの慰霊活動は、ね、続けていきたいと思ってますし、なかなか日本人に知らされてないところも多いと思うんです。そういったところをなかなかメディアも発信しきれてない面もあると思いますので、こちらで、ね、発信していければと思ってますので、今後も、ね、またご覧いただければと思います。今後はまた、パラオに関しては、10年ぶりに再訪しようと思ってます。ペルリューと前回アンガウル行けなかったの で、そしてその後、ガダルカナルとかラバウルとかブーゲンビルとかですね、ソロモン諸島のところですね、ガダルカナルですけどね、で、あとはパプアニューギニアのところもちょっと行こうかなと思っていて、また現地をねお伝えしていければと思ってますので、ぜひチャンネル登録いただいてない方はね、チャンネル登録いただければと思います。とにかく今この日本からのは、これがかつて犠牲になられた日本人の方々、英霊の方のおかげかなって思いますので、ね、とにかく私はこの慰霊の活動は進んでいきたいと思います。